これで置きます。こちらはしめ鯖です。ではそのままいただきます。美味しいです。ちょうど程よい酸味で、すっきりしてたくさん食べられそうです。こちらはしめ鯖のお寿司です。いただきます。
ちらも美味しいです。酢の加減がちょうどよくて本当に程よい酸味で臭みはなく食べやすいです。こちら、サバの味噌煮です。いただきます。うん、美味しいです。すごく柔らかく、程よく煮込んであって、味噌で臭みなども消えてあって、とても食べやすいです。